どうもフリーマムとハースガーです。今回ですね、焦りを見せる世界のお困りの勢力中国と覚悟が必要な日本その1です。オチとしては、日本は急いで対応しないと2024年の日本の大事件起きてしまうというところなんです。まずはトランプ陣営の話です。去年のアメリカの中間選挙はよろしくない部分があったとはいえ、下院を共和党が取ったことでバイデン大州長に対する突き上げが現在に至るまでどんどん強まっている状況です。ただ今年に入って下院議長選から大揉めに揉めています。アメリカ議会は中間選挙で下院の議席が多い方の政党から新たな議長が選ばれますが、有力候補だった共和党の下院リーダーケビン・マッカーシー氏が選ばれるのに15回も投票が行われました。トランプ氏はマッカーシー氏を支持していましたが、おそらく背景にあるところとしてマッカーシー氏自身が世界のお困りの勢力の一つであり、世界経済フォーラムのメンバーの一人として世界経済フォーラムのサイトに載っていることも絡んでいるかもしれません。1月7日に428票中216票で下院議長に就任したマッカーシー氏は、生活必需品の価格引き下げや政府の無駄遣いの禁止を約束し、中国共産党との経済競争に勝つと言明したほか、大州長陣営のあの病気対策や FBI がお困りの動きをする FBI の武器化などを徹底調査すると約束。学校でのウォーク、意識高い経営強化をやめさせ、国の南側の国境警備を強化するなど、共和党保守派が重視する政策を次々と掲げました。年初からアメリカでは混乱が起きていますが、同日にトランプ氏はトゥルースソーシャルを更新し、フェイクニュースの CNN や MSDNC の視聴率の低さには驚かされる。真実の社会はより大きく、より重要な声を届けている。今度は共和党にとって、そして我が国にとって、とてもいい感じだ。全ては一つになる。注目。共和党にとって、いいことがすぐに起こり、2024年は怪物になる。もちろんいい意味で、と述べました。また、アメリカの選挙制度について、共和党の前知事は、遠距離の軍人や病気であることが証明された人を除き、郵便投票を禁止し、投票者 ID を取得し、すべての紙による投票と同じ日に投票するプロセスを直ちに開始すべきである。この努力は全面的に行われ、直ちに開始されるべきだ。知事にはこれを実行する力と権限があるからだ。そうでなければ、この国に正直な選挙は二度とないだろう、と投稿。これは以前の自分の世界情勢シリーズで話した通り、アメリカの場合は州ごとに選挙のやり方が違うことと、日本のような戸籍制度でなく、個人個人で登録する身分制度であるため、重婚などが防げません。それがあるために2020年の大統領選や去年の中間選挙でよろしくないことが起きたと思われます。これらの投稿の後にトランプ氏はマッカーシー氏を祝福しています。これも同日ですが、そのマッカーシー氏は議長挨拶において、我々は沼地の責任を追及する。アフガニスタンの撤退からあの病気の起源、FBI の武器化まで。はっきり言っておく。我々は資金の権限と召喚令状を使って仕事を成し遂げると宣言。その上で去年9月に民主党が国税職員を8万7000人増やす法案を成立させたことに触れ、最初の法案は8万7000人の国税庁職員を廃止すると述べました。ただし共和党内でもお困りな動きがあって、これも同日にサウスダコタ州のクリスティ・ノーム知事が自身と家族の社会保障番号が一般に流出したとされ、お困りの共和党員が多い下院の1月6日委員会のメンバーを非難。これについてトランプ氏もトゥルースソーシャルで驚くべき話した1月6日委員会は、この信じられないほどの量の社会保障番号をリークしたことに対して責任を負うべきだ。人々は自分たちがされたこと、そして事実を報告しなかった。全ての違法性に対して打ちのめされている。このような事態を招いたのは、ラディカルアーカイブスと一緒に、約2000のソーシャルセキュリティ番号を違法にリークしたことが原因だと投稿。
日本でもマイナンバーに入っている個人情報が流出することはありますが、アメリカでもこういったことが起きているので、お困りの勢力は日米問わずにやらかすなぁと思う次第です。大出張のせいで移民が増えまくっているアメリカの現状にしても反発の声があり、1月8日に大出張がテキサス州の国境であるエルパソを初めて訪れたんですが、デモ隊が大酋長を歓迎していました。また同州の知事であるグレッグ・アボット知事が同日にツイッターを更新し、トランプ大統領の下で連邦政府は歴史的に低いレベルの不法移民を達成した、それとは対照的にあなたの監視下ではアメリカは我が国の歴史上最悪の不法移民に悩まされているなどと非難しました。この日の時点で500万人以上の不法入国者がアメリカに入っているので当然の指摘です。1月9日には大酋長が副大統領時代の機密文書が大酋長の個人オフィスで発見されたことがクローズアップ。大酋長はトランプ氏の機密文書を批判していたのにブーメランが飛んでいますが、これについて共和党の下院監視委員長のジェームス・コマー議員は大酋長を非難し、同じくテッド・クルーズ議員は大陪審を要求しました。トランプ氏もこの件についてトゥルースソーシャルで、 FBI はいつジョー・バイデンの多くの家、おそらくホワイトハウスまで家宅捜索するつもりだ、これらの文書は間違いなく機密解除されていないと述べました。またこの日にはマッカーシー氏が先ほど話した8万7000人の国税職員の資金を廃止する法案が221票、210票で可決。マッカーシー氏は議場で小槌を叩いて221、210、法案は可決された、約束は果たされたと述べました。これも同日ですが、ツイッターファイルの第13弾が公開。ファイザー取締役のスコット・ゴットリーブ博士がツイッターに圧力をかけ、自然免疫がワクチン免疫よりも優れていることや、子供へのあの病気リスクが低いことに関する投稿を検閲させたことが判明。ファイザーは2021年の売上高810億ドルのほぼ半分をあの病気のワクチンに依存していましたが、これは一体どういうことなんでしょうか。ちなみにここまでの段階で、あのイーロン・マスク氏が買収した後のツイッターは様々な暴露をしていて、 FBI とツイッターが150通以上の電子メールでやたら接触を取っており、誤報とみなしたツイートに対応する要請を FBI がしていたり、大酋長の次男であるハンター氏の PC の中にあるウクライナ関連の情報について FBI はロシアからの偽情報だとすり込んだ話を暴露し、大酋長陣営はツイッターと連携し、あの病気に関して医師からの反対意見を弾圧していたことなどもツイッターファイルで公開していました。1月10日には FBI がツイッターと連携してやらかしていたことを追及する委員会、連邦政府の武器化に関する特別委員会の新設を下院共和党が決議。この際、共和党の事務長団議員は FBI がアメリカ市民を検閲するためにツイッターに300万ドル、1ドルや2ドルではなく300万ドルを支払っている、何十人もの内部告発者が司法委員会の共和党スタッフに話をしに来ているんだ。前民主党情報委員会の委員長はツイッターに圧力をかけ、ジャーナリストを検閲させた。ペロシが入れないから国民が金を払っている人に不満を解消するために議員に会いに行くこともできない。我々が望むものは何だ。私たちは誰かを追いかけたいわけではない。世界一偉大な国が持つ憲法修正第一条を尊重し、それを止めたいのだなどと述べました。同日、トランプ氏はトゥルースソーシャルで大酋長の機密文書の話を中国に結びつけ、わお、バイデンシンクタンクは中国から資金提供を受けている。また副大統領は文書を機密扱いにはできない。それは連邦記録法によってカバーされており、犯罪であり、犯罪ではない大統領記録法よりもはるかに厳しいものだ。大統領である私は機密指定を解除することができる。中国はどれだけの情報を得たのか。バイデンシンクタンクが中国から受け取った5400万ドルという金額だ。大変だな。機密文書を見られた？バイデンが中国に高度機密文書を渡すのは行き過ぎた橋渡しだろう。私なら絶対にやらない。私たちの国にとっていい状況とは言えないと述べました。
これも同日ですが、ツイッターでメディアなどが煽ったトランプ氏のロシアゲートが現代において最も狂った無秩序な陰謀論の一つだったことが議論されました。特にアメリカの作家、ジャーナリストのマット・タイービ氏が主流メディア復活への唯一の道はロシアゲートの大失敗の自己監査から始まるなどとツイートし、マスク氏がその通りだと答えていました。さらにトランプ氏もトゥルースソーシャルでロシアゲートで賞を与えたピューリッツァー賞について、ピューリッツァー賞は信頼と威信を失った悲しいことだと述べました。1月11日にはアメリカ議会の下院や中国の経済力や軍事的な脅威に対抗するための特別委員会の設置が決まりました。マッカーシー氏は中国に対して強硬な姿勢を示し、あの病気での中国の対応、人権状況、台湾問題などに関する公聴会を開くことなどを述べ、アメリカに雇用を取り戻し、知的財産、農地を保護することに焦点を当てると付け加えました。同日にはトランプ氏がアメリカの検閲体制を解体する検閲解体計画を発表。偽情報監視のために資金提供を受ける非政府組織や民間業者の脱退など、大手ハイテク企業のために働く FBI、CIA を7年間禁止することとし、動画では私たちには報道の自由が必要です。言論の自由が必要です。公正な選挙が必要であり、審議会に補強を設ける必要がです。ディープステートを終わらせるという私の提案が、なぜ実際にディープステートが存在するのかを浮き彫りにしています。これらの強力な検閲の従業員が主要なプラットフォームで仕事をすることを許可される前に、7年間の冷却期間が必要です。私が大統領になった時、私たちは自由を取り戻すでしょう。私たちは私たちの国を取り戻すなどと述べました。1月12日にはツイッターファイルの第14弾が公開。この時にはロシアゲートの嘘に関する内容が暴露され、共和党のお困りの元下院議員だったケビン・ヌネス氏の報告書を民主党がどのように信用を落とそうとしたかを示す内容でした。具体的にはツイッターがロシアはこの問題に関与していないと伝えたにもかかわらず、民主党議員たちは報告書のシナリオを押し通しました。そこにアメリカのメディアはネガティブな見出しを強調してトランプ氏の信用を落とそうと動いていたそうなんです。さらに民主党の下院議員のアダム・シフ議員がトランプ氏が大州長のパロディ写真をリツイートしたことなどで保守派のアカウントの削除要請を繰り返していたことも発覚。同日にはマッカーシー氏が2021年1月6日の連邦議会暴動に関し、記者団に対し1月6日の1万4000時間に及ぶ映像を全て公開すると述べました。マッカーシー氏は、私はナンシー・ペロシがあの日を政治的に利用したことを見てきた。議長として史上初めて少数派の委員会指名を認めず襟を飲みするところだなどと述べました。さらにマッカーシー氏は大州長の機密文書に関して、バイデン大統領はどうだ、彼は大統領ではなかった、彼は副大統領だった、彼はこれを別の場所で堂々と持っていたのだ、彼はトランプ大統領を批判した、彼は司法省を利用してトランプ大統領を吸収した、それが正しいと思ったのか、彼らがトランプ大統領のファイルの写真をリークしているのを見ただろう、バイデンのドキュメントの写真はどこにあるのか、これこそアメリカ国民が政府を信頼しない理由だなどと述べました。同日にはトランプ氏のインタビューがツイッターでアップされており、大統領記録法は大統領と国を守るためのもので、私はそれに該当し、ご存知のように機密扱いを解除する権利を持っている。大統領記録法は連邦政府が定める非常に厳しい法律だが、副大統領にはその権利はないのだ。バイデンがシボレーコルベットに乗っている彼の写真を、その後ろのガレージを見てくれ、そこら中に書類が散らばっている、すべての書類が散らかっている、もっとたくさん見つかるだろう、なぜならデラウェア州に彼らは膨大な量の文書を隠し持っている、それを見れば信じられないような文書が見つかるだろう、そして最大の問題は、それは中国が5500万ドルをペンシルベニア大学に提供したことなのだ。私はペンシルベニア大学の
ウォートンスクールオブファイナンスに通っていて、学校に任命されただけなのですが、中国はそのお金でバイデンに年間100万ドルを支払っていたのだ。私は彼らがそう言うだろうと確信しているなどと述べました。1月14日にホワイトハウスは大首長の自宅で新たに5枚の機密文書が発見されたと発表。当然ながら機密文書が発見されていることについて批判が収まらず、下院監視委員会の共和党ジェームズ・コマー委員長は議会の迅速な監視が行われると述べ、監視委員会は大首長の文書の調査をすでに開始していると発表しました。さらに FBI がトランプ氏と同様に大首長の家を強制捜査しないのかと疑問の声が上がっています。このような状況でトランプ氏は1月13日に保守系メディアのリアルアメリカズボイスでマカシー氏を評価するコメントをしていました。私はケビンを支持しました。なぜならケビンはいい仕事をすると思うし、彼がいい仕事をすることが証明されると思うからです。議会を見てもほとんどかつてないほど団結していると思いますなどと述べました。イーロン・マスク氏も世界のお困りの勢力に対してコメントをしています。その世界のお困りの勢力の一つである世界経済フォーラムのトップ変態シュワブさんことクラウス・シュワブ氏が毎年1月に行われる世界経済フォーラムの定例会議ダボス会議の冒頭で、私たちは同時に多くの危機に直面していますが、未来を支配するとはどういうことでしょうか。私はグローバル社会のすべてのステークスホルダー、利害関係者が関与するプラットフォームを持つことだと思いますとお困りの発言をしました。これに対しマスク氏はツイッターで、マスター・ザ・フューチャー、未来を支配するは全く不吉な響きではない。世界経済フォーラム、ダボス会議はどのようなものなのか、彼らは地球のボスになろうとしているのかと疑問を投げかけました。マスク氏が世界経済フォーラムに関して疑問を投げかけるというのは個人的にも非常に興味深いです。ここまでが1本目ですが、2本目も引き続きトランプ陣営の話をしていきます。最後までご覧いただきありがとうございました。自分のこのチャンネルは経済、外交、福祉などの問題を取り上げて、現状よりもどうすれば良くなるかについて話しています。もしよろしければチャンネル登録、それからグッドボタンを押していただければ幸いでございます。またお会いいたしましょう。